着替えようかなって迷ってたからすごいセクシーなことになってる。こんばんは、 AKB48 ハルピョンこと橋本アルナです。さあということで、先ほどねちょっとツイッターでちょっといろいろと載せさせていただいているんですけれども、本日ですね、今日ずっとすごい私すごい楽しみなんですってずっと今日言ってたと思うんですけれども、ゴールデンウィークちょっと一日だけのお休みで、なんと謎解きに行ってきました。はい、私が大尊敬するあの謎解き界のもう本当に大尊敬の方の松丸さんが、会社をされているリドラさんっていう会社のが主催されて企画された、リドラさんの謎解きライブ、目の研究所と反逆の被験者っていうのの謎解きに脱出ゲームみたいな、脱出ゲームっていうか、まあ、謎解きをさせていただいてきました、してきました。いやー楽しかった、謎解き大好き、頭めっちゃ使ったんですけど、もうなんかね、いやまあこれ自体このなんていうんですかイベントこのイベント自体が、昨日今日明日と3日間行われるイベントで、ちょっとまだ本当に何も言えないんですよ、ネタバレになっちゃうから。そう、全部ネタバレになっちゃうんで何も言えないんですけど、とにかく行ってきましたっていうことだけは言えます。いやーめちゃめちゃ楽しかったです、本当に。なんだろう、こうお仕事ではないです。すいません、普通にプライベートで、プライベートだけどあのマネージャーさんたちと行ってきました。そう、謎解きが好きなマネージャーさんがいらっしゃって、一緒にマネージャーさんたちと行ってきたんですけれども、そう本当はね、いろんなね他にもなんか謎解きが好きなメンバーを誘ったりもしたかったんですけど、あの皆さんお忙しくて。そうなんですよ、私あのもう私はお時間があったんですけど、皆さん忙しくてちょっと誘えずっていう感じだったんですけれども、もう本当に幸せな時間すぎて、そう私謎解き大好きだなって改めて思いました。そうもう楽しみすぎて今日行くのが、もう朝からメイクも髪もしてめっちゃもうウキウキっていう状態だったんですけど、本当に行ってよかったなって思ったし、めちゃめちゃもう楽しいみたいな。でも私が今回のこの謎解きの脱出ゲームがもう本当にあと一歩みたいなところだったんですよ。もう本当に週終わった後に松丸さんともお話しさせていただいたんですけど、いやここまで分かっててみたいな話もしてたら、いやマジであと一歩でしたねって言われて、本当に悔しくて、そうなんですよ、これをこうしてこうするっていうところまでは分かったんですけど、こっちがこうでこうでこうだえ、それをこっちにこうしてこうあみたいな。そう、もうネタバレなく頑張って今伝えてるんですけど、すごくでも本当に謎解きが大好きなんだなっていうのが改めて分かった一日でした。もう終わった後もいや楽しかったって言いながらマネージャーさんたちと、そうすごくいいゴールデンウィークの一日を過ごしました。なんかはい、ゴールデンウィークらしいいいゴールデンウィークの一日を過ごさせていただきました。
いやそうだから今日がすごく楽しみで生きてました、めっちゃ。だから今日が終わりました、悲しいです。なので今日が楽しみで生きてたので、今日が終わったので、どうやっていきましょうでも明日も楽しみ、明日も僕隊があるからすごく楽しみ。いや本当に謎解きラブなんです。そう、うん、握手会の時なぞなぞよマジでやばいって、本当に頭集中をねできるかなしてくれって感じですよね。そう楽しみがあるって思って、そうね楽しみ楽しみっていうのがあったから頑張れました、めちゃめちゃ。うん、いやもともとねこう行くのどうしようかなってめっちゃ思ってたんですけど、やっぱりこの日に絶対行きたいって思ったから、まあ、3日がね波動っていうのが分かってて、そうだから3日にじゃあ行けるか分かんないじゃないですか。で、まあ、4日か5日で、まあ、5日ももしかしたらお仕事が入るかもしれないみたいな、僕隊以外でねもしかしたらお仕事が入るかもしれないっていうのがあったから、じゃあ4日かなって思ってて、でまあさあそりゃさこうスタッフさんにさ言わなきゃいけないじゃん、これ行きたいんですけどって。そうでもそのお願い申し込んで行けなくなりましたっていうのが一番最悪だったんで、まあ、なんか例えば本当に KNB のロケとか、まあ、ハルピョンが絶対に出なきゃいけないお仕事とか入っちゃったらさ、それはそれだからマネージャーさんと相談して、いや、ね、みたいな、どうですかねみたいな、今のところどんな感じですかねみたいな聞いてたら、マネージャーさんがめちゃめちゃ謎解き好きな方に聞いたんですよなんか OK してもらいやすそうだなと思ってそう OK してもらいやすそうだなと思って謎解き好きなマネージャーさんに聞いたら、わーみたいな、いや行けると思いますよ。そう。そうです。作詞でしょ。私作詞なのよ。ハルピョン。ハルピョンめちゃめちゃ作詞なのよ。いやだから本当にそうなの。あのメンバーもちゃんと誘おうって思ったし、誘ったメンバーももちろんいるんですけど、本当に謎解きが好きなメンバーさんは皆さんお仕事でお忙しくかられて、そうちょっと行けなくてはい、そうなんです、ちゃんと誘いましたよ。でマネージャーさんにも聞いた、なんかこのメンバーってどうですかね、いけそうですか、聞いた案件入ってますねみたいなそうマネージャーさんと相談して、あーってなって、そう私は誘ってないわけじゃない。そうでも嬉しかったです、こう今日本当に今日がすごく楽しくて最高でした。でもみんなにとって多分、まあ、私にとっても明日すごく大好きな僕の海洋公園ですごい楽しいから、私も明日も楽しみって気持ちなんだけど、みんなにとっても多分明日入られる方は
ゴールデンウィーク、あさってから、あさってしあさってから仕事頑張るぞっていう最後の楽しみだっていう思って明日来てくださる方もきっといると思うので、そういう方に楽しんでいただけるような一日にしたいなって改めて思いました、でもとにかく今日は本当に楽しかったです。めちゃめちゃ、そう、もう本当に謎解きも大好きだし、このリドラさんっていう会社もすごく大好き。そう、あの私前に検証、ツイッターで県の紋章みたいなのの、あの富山県のやつだみたいな乗っけたじゃないですか。あの YouTube を出してらっしゃるか、あのチャンネルさんの会社さんの謎解きライブだったんですよ。そう、すごく大好きな会社の謎解きやっと行けました。嬉しかったです、すごく、またね何かでご一緒できたりしたらなって思いつつそう、すごく楽しい一日でした本当に。そうね、 AKB とのコラボね、本当に何かね、私も思う、マジで謎解き系なんでもいい、もう全部をしたいって感じ。本当にそれくらいとっても謎解きが大好きなので、脱出ゲームだったり、あとハッシュタグが決まりました。謎解きの、ひらがな謎解きで、か英語ぴょんで謎解きぴょんでいきたいと思います、はい、やっと決まりました。すいません遅くなってだいぶ時間が空いたんですけど決めました。謎解きぴょん、ぜひ、これからいろんな謎解きを言ってきたよっていうのを、謎解きだったり脱出ゲーム行ってきたよっていうこれまでのものとかも上げていきたいなって、載せていきたいなって思ってるので、でね、これを見てなんかもし誰かお仕事くださったら嬉しいなとかって思いながら、これから先もいろいろ載せていきたいと思っているので、よろしくお願いします。いっぱいハッシュタグがいっぱいできまして、ちょっと私も今何のハッシュタグが何なのかが分かんなくてちょっと混乱しますね。まあでもこれからもその謎解きぴょんがいっぱいになるぐらいいっぱい謎解きをしていけたらなって思っているし、そう、実はこの間ちょっと前なんですけど一人でも行ってきたんですよ。そうとか、あとは普通に周遊謎解きとかも一人でやってたりとかするので、そういうのもなんか上げていけたらなって思ってて、そうなので、本当気づいた、
発信することは大事なこと。はい、なのでいっぱい謎解きが大好きなんだよっていうのを発信していこうと思います。これからもアップティーの宣伝は乗っけてないんで本当に言わないでください。まだやめてください。本当にやめてください、言わないで。内緒でお願いします。これからもいっぱいいろんなものを発信していきたい。発信力がめっちゃあるわけではないけど、人よりはあるんだっていう、人っていうか、こういうなんていうの、活動をさせていただいているからには、こういう活動してない人よりはあるっていうのをこの間能登に行った時にめちゃめちゃ言われて、そう、発信力がある人に発信してもらいたいんだってめっちゃ言われて、発信することも大事なことだから、なんかその活動、あのお家のお片付け、91歳のおじいちゃんのお家の、津波が来ちゃったお家のその家の中のものを取り出すっていうものことをした後に、普通だったらみんなでそのままその拠点となってるところに戻るっていう予定だったんですけど、その私ともう2人女の子3人と3人を連れて、そのなんか代表の方がなんかこう連れて、いろんなところに連れてってくださって、あのなんていうんですか、いろんな被災した地域にあったところ、ここはこういう被災して、ここはこういう被災してっていう地域に連れてってくださって、そう、それはそのもう2人はその代表さんの会社のなんかすごい直属の部下みたいな、部下とかじゃ、その会社の中にいる子たちではないんですけど、まあ直属の部下みたいな感じのぐらいで、私は本当にそこの会社の直属の部下とかでもなかったけど、その発信してほしいっていうのをそう言われて、一緒に、あ、行きたいですって言わせていただいて、一緒に行かせていただいたんですよ。でその時に言ってくださって、発信することって大事なんだと思って、だから私自身今回こうやって謎解きに行ってきたよっていうのも、いっぱい発信して謎解きが大好きだよっていうのもいっぱい発信して、もういっぱいいっぱい謎解きが好きな子っていうのを知っていただきたいなって思います。本当に大好きなので、謎解きが誰より、多分 AKB の誰より好きだと思う、自負してる。そう、いや、そう、めっちゃむずいのとかもあったんですけど、もうなんかノリと勢いと気力みたいな、うん、感じでも脱出クリアではなかったんですよ。悔しい、めちゃめちゃめっちゃ悔しい。本当にここをこうするっていうところまでは分かってたの、きっとここがこうなる、こうすることができるっていうのは分かってたんだけど、それがなんでそうなってそうなるかっていうのが分かんなくて、そう、ここをこうするんだろうっていうところまでは行ったんですよ。そうなのよ、だからあーみたいな、そう、きっとで、これをこうするってところも行ったのよ、実はもう一個。
すごい、もう今指示語でしか喋ってないから何の話っていう気持ちの方もいっぱいいると思うし、このね、このなんて言うんだろう、謎解きライブ行きたかったけど行けなかったとか、まずそのもの自体を知らなかったって人もしかしたらいると思うし、そう、そうなんですよね。悔しいなっていう気持ちはすごくあるんですけど、そのこの悔しいっていう気持ちがまた次謎解きやりたい、早くやりたいっていう気持ちにさせてくれるので、そう、なんならこう脱出できた時の嬉しさより脱出できなかった時の悔しさの方が、脱出その成功できなかった時の悔しさの方がすっごい残るんですね。そうだからこそこれね、みたいなそうみたいな、だからこそもう一回行きたい、もう一回、もうほんと記憶リセットしてもう一回やりたいっていう気持ちでいっぱい、そう、悔しいな。でも脱出ゲームのここが好きっていうのっていっぱいあるんですけど、あのここが惜しいよねっていうところもいっぱいあって、何かっていうと、まあそのだいたい脱出するときって、こう謎解きするときって何人かで一チームでやらせていただくんですよ。でじゃあみんなでこの謎を解いてみたいな感じなんですね。じゃあ10枚紙があってみたいな、それをみんなで解いて一個の答えを導くっていう感じなんですよ、大体の脱出ゲームって。今回のだけじゃなくて、その他のいろんな脱出ゲームって、でそういう時ってそのじゃあ3人で行ったな、じゃあ5人で行ったとしたら10枚を大体2枚ずつぐらいやるじゃないですか。ってことは自分がやるその2枚以外の8問は知らずに終わっちゃうんですね。時間がないからもうこれを振り返ってる余裕とかもないのよ。で1問1問1人1人1人1枚全部やるっていう時間もないわけ。そうだから大体こうみんなが自分がやった問題以外の問題をちゃんと見ることができないのがすごい悔しい、もどかしい、うーってなるそうなの、実はそういうなんか脱出ゲームならではのなんかもどかしさはあります。いつもそれはすごく感じてて、この間もそう謎解き行った時に、あのサホさんのねツイッターに多分載ってたと思うんですけど、それもサホさんと、あ違う、今度ハッシュタグつけてあれするんですけど、あのサホさんとこう謎解き行かせていただいた時もやっぱそういうのがあって、そう自分がやった問題はめっちゃ解説とかもできるんだけど、自分が知らない問題があるっていうのがすごいなんかもどかしい気持ちになるのよね。そうすごく、そうでも何度もチャレンジするとこのなんていうんだろう、あれを知っちゃってるじゃないですか、ストーリーとか大謎とかを知っちゃってるから、そうもうねねって感じ。あこういう問題だったよとかは話したりとかはその時間があればします。サホさんの時はちょっとしました、サホさんとちょっと行った時はちょっとだけしたんですけど、今回はもう本当に時間なくて、まあとね脱出できなかったんで、そう時間がなかったのでちょっとできなくて、だからみんながどういう問題解いてたとかもあんま分かってないそうそうなんですよ、それがすごい悔しい。なんかせっかくリドラさんたちが頑張って作ってくださったとか言うとあれですけど、そのねすごく手をかけて作ってくださったものをこう
全てに携われなかったっていう悔しさ、全てを見れなかった悔しさあります。めっちゃを解くコツはありますか？本当にいろんな問題に触れることですね。きっと私が思うにいろんな問題に触れることが一番のコツなんじゃないかなって思います。私自身も脱出ゲームに行った回数って本当にもう片手、ま、手で数えられるぐらいしかなくて全然ないんですけど、でもこうお家とかでこう謎の本買ったりとか、あのファンの方から謎解きいただいたりとか、テレビとかでめっちゃ見たりとか、あの YouTube とかで一緒にこうリドラさんの YouTube チャンネルで一緒に解いたりとか、そうずっとそういうのをしてるんですよ。こう脱出ゲームに行くっていう回数自体はすごく少ないかもしれないんだけど、そうでも問題に触れる回数は絶対多くて、他の人よりきっと。そうだから今日一緒に行かせていただいたマネージャーさんもなんかめっちゃもう50回ぐらいなんか謎解き行かれてるらしい、脱出ゲーム行かれてるらしいんですけど、そうで私は本当片手で数えられるぐらい、もう最近ちょっとずつ増えてきたってぐらいなんですけど、でもあのその方から本当にハルピョンめっちゃ頭の回転早いよねって言ってくださって、そうなんかすごい嬉しいです、ありがとうございますって言ってたんですけど、そう問題を解く回数、例えば本当にこれあれなんですけど、西って書いてあったらもう普通に方角の西もそうだし、あの掛け算の西が8とか思い浮かべる、このなんて言うんだろう、選択肢を増やす自分の中で、これも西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 だなっていうのを増やすみたいなのが、多分回数、問題に触れる回数が増えれば増えるほどどんどん増えるじゃないですか。とか黒文字と青文字と赤文字があったら、あこれはカレンダーかみたいなそうもう大体そういうのをこう増やしていくんですよ。だからそれがそれを増やすようにできるのは、多分本当に問題とかに触れる回数が多ければ多いほど、これはこういうことなんだっていうのが増えると思うので、絶対なんか語彙力がどうとかっていうよりも、多分何より問題に触れる回数だと思う。私が感じるになので、あの本当になんか謎解きのプロですみたいな名乗ってるわけじゃないんであれなんですけど、私がこう23年間謎解きが好きだなって感じてきて、まあ思ったことはそれですね。てか今日全然化粧崩れてなくて最高なんだけど、やばやば嬉しい。今崩れてないってことは謎解き中も崩れてなかったってことじゃないですか。嬉しい。まつげギャンギャンだし、本当に楽しかったです。でもやっぱり私自身もすごいひらめき大好き、謎解き大好きって思ってる以上に、やばいすごい頭の回転がやべえ人たちがいるんだなって思いましたね今日そう結構な人数の方がいらっしゃったんですけど、なんか
感じるんですよね。謎解き俺好きみたいなオーラこの人たち本当に好きなんだろうなみたいな雰囲気がすっごいあるんです。それを会場全体で今日は感じてすっごい嬉しかったです。このここの会場にいる人全員と友達になりたいって思うぐらい、そう、本当に。いやー悔しかったなー、でもここまでは分かってたんだけどっていうのが悔しい、めっちゃ悔しい悔しいけど楽しかった。今日の悔しい、いや昨日の悔しいと全然違う悔しさです今日の悔しいは、はい、全然違います。この悔しもどかしい気持ち、経由まさきさんハートありがとうございます。そうなんですよね、なんかね、なんか多分そうむずいよね、なんかね本当にこのあの会場にいた人たち全員と友達になりたいっていうぐらい、そしたらさいつでもさなんかさグループラインとかでさ、この日この謎解き行きたいんですけどこの時間空いてる人いますかとかできるじゃないですか、で行けます行けませんみたいなできるじゃないですか。そうでもね、ちょっとねグループ LINE とか怖いじゃん一応 LINE 一応ねこういう仕事をさせていただいてるのでこう何かあったら怖いじゃないですか。そうだから、いや謎解きってね本当にねハマる人とハマらない人がいるんですよ。そうなの、難しいのよこれがこれがね本当に難しくてね、そうなのよ、いやそう今日も本当はそう4人最大4人っていう感じだったんですけど、でもそれがそのたまたま1人行けなくなっちゃって3人になっちゃって、あと1人どうするどうするってマネージャーさんとめっちゃどうしましょうどうしましょうってなって、メンバーも誘おうとしたけど忙しいです忙しいですってなって、メンバー誘ったけどあごめんねってなって、そうあーみたいなあわあわして、まあとりあえずは3人で行きますかってなって3人で行って、結局会場にいた逆にね1人の方とご一緒させていただいたんですけど、
そうそうそう。いやもうどれだけめっちゃ呼びたかったですよ、ツイッターでうちはピョンズを。うん、なんかよくあるじゃん、何月何日チケット1枚余ってます来られそうな方いますかみたいなよくあるじゃないですか。めっちゃやりたかったツイッターで、5月4日13時15分の回、リドラ謎解き、リドラの謎解きライブ、目の研究所と反逆の被験者、チケット1枚余ってるんですけど今日来られそうな方いますか、めっちゃツイートしたかったです。もう誰か一人謎解き得意な人ね、でも頭の回転早めの方でそう誰か一人って思ってたんですけど、ちょっと誰も捕まらなかったさすがにツイートできなかった、そうちょっといっぱい来ちゃったらびっくりしちゃうからまあでもあのマネージャーさんがいたんで別にあの守ってくれる大人はいたんで大丈夫なんですけどそう守ってくれる大人はいるんで大丈夫なんですけど、でもあのね握手会何枚分ですかってなっちゃうから、そうそうなんですよ。1時間だって一緒に謎解きする、まあ説明とか込みでまあ大体2時間ぐらい、握手会何枚分ですかってなっちゃうからそう申し訳ない申し訳ないんですけど本当にっていう気持ちでそう、でもめちゃめちゃ本当に楽しかったです、すごくすごくすごくすっごく楽しかったです。私はみんな謎解きになってハルピョンのこと、謎解きに夢中になってハルピョンのこと忘れそう、もうそれでもいい、もうそれぐらい集中してくれるなら嬉しい逆にだって普通にこうなんていうんですか、会場の中に松丸さんめっちゃ普通に歩いてらっしゃるんですよ、でももうみんなこっちに夢中してるから、集中にしてるから、あのもうね、あいつなんだみたいなそうみんなもうこっちの机の上の謎解きに集中してるから、あいたんだみたいなそうでもそれぐらい本当にみんな謎解きが好きな方々が本当にあの会場に集まってらっしゃったし、こうハッシュタグリドラメノっていうのをこういろんな方が多分ツイートつぶやいておられると思うんですけど、そのツイートとかをいっぱい見るじゃないですか、あーみたいな、この人たち解けたらすごいとかってなったりとか、そうだよねみたいな、そこあーみたいなのとかそうすごく行ったから分かる、このなんて言うんだろう、わっみたいなのとか、わーっていう共感とか生まれるんですよ、はい、ぜひもうチケット終了してるんですけど販売ぜひ、もう買えないの今回のイベント、今回のライブイベント、ん？ライブイベント？謎解きライブのチケットは、そうもう販売完了終了してるの、すごいよね、マネージャーさん数えてたのおもろかったな、えみたいな、1回公演でだいたいこれぐらいの人数が入って、ここの会場を借りるのにだいたいこれぐらいだとしてやめてください
考えないでください。そう言ってた、やめてください。そうそうそう、もう本当に楽しかったです。幸せな時間でした、めちゃめちゃに。私の幸せを皆さんに共有。 Now Now Now。 いや、謎解き行くときはだいたいめっちゃ動きやすい格好とかでなるべく行ったりしようって思ってるんですけども、今日はもうなんか楽しみみたいな気持ちが勝っちゃって、普通に普通になんかあの握手会とかで着てそうな服着て着てちゃった。そう、普通にね、そう、この間サホさんたちと行かせていただいたやつは射的って聞いてたからめっちゃ動きやすい格好してた、もうパンツスタイルみたいな。射的って聞いてたから、もうどんな射的だと思って、わかんないじゃないですか。だからめっちゃ動きやすいパンツスタイルで行きました。でも今日もパンツスタイルって言ったらパンツスタイルです。ワンピースの下にパンツスタイル、パンツ履いてるスタイルって感じ。そう、でもとりあえず最高に楽しかった時間でした。幸せがいっぱいっていう時間。ね、みんなコメントしてね、インスタコメント3件しか来てなくて発表寂しい。発表寂しい。お願いします。配信終わったらで全然いいんで、あのウィーバースに乗っけときます。ツイッターもコメントしてください。
TikTok もなんか全然めっちゃ全然視聴数増えないんですよね最近。シャドーバンされてるかもしれない。カチカチに凍ったハンガーの上を猫が歩いています。カチカチに凍ったハンガーの上を猫が歩いています。コンコンナナナナナナナコヤヤヤヤヤミモラ全然わかんない。ツイッターもリンクコピーしとく。 OK。 コンコンデレレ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 ハハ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 はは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 、謎音源ですよねあれ。わかる。それな。情熱大陸そうなのよ。ミーオンさんもね今日本当はね誘いたいなって思ったんですけどね、今日僕隊だったんですよね。そう、私は今日僕隊に自分が出ないことを確認して今日にしましたはい、ちゃんと仕事は一応優先しましたよ。何かちゃんと自分が仕事今日この日違うっていうのを確認して仕事楽しんでいますので、クレームは受け付けませんシャチさん、クマ、ありがとう。アフタヌーンティー食べてる。よし。あと10分ぐらいで終わろうかな。帰省中で AKB 劇場行けないので NMB 劇場に行ってきました。懐かしい。 NMB 劇場も私行ったことありますよ、昔だけど。出張公演させていただきました。懐かしいな。NMB 劇場ってこう映画館みたいになってるんですよね、座席が変わってなければですけど。そう、座席が映画館みたいになってるので
めっちゃ見やすいと思いますよ。でも全部が指定席だから、あれそれ SKE 劇場だっけ、 SKE 劇場座席覚えてない。裏めっちゃ覚えてる、オレンジと黄色だった、めっちゃあれ NMB は裏にあれがあるんですよ、本当にもう鏡付きのレッスン場みたいなところが本当にあって、もうそこで公演ギリギリまでやったりとかできる練習、みんなでこう鏡に向かってメイクしたりとかもできるし、そう、そこで写真撮ったりとかできる。裏のことはめっちゃ覚えてんだけど表あれどうだっけ。 NMB 劇場は楽屋広いです。楽屋が広いっていうか、もう本当にその占有面積、なんていうんですか、あれ占めてる面積の割合が結構広め、 AKB 劇場より多分、まあね、秋葉原なんて一等地なんですか、知らないですけどあんまりはい、いいとこですよ、あそこはあそこで。地下だからってこと？あ、じゃあどんどん掘り進めていけば広げれるんだどんどん横に掘り進めていけばステージ掘り広げれるってことですよね。そういうことですよね。下と横にこうどんどんこうやって掘り進めていけばできちゃう。え、大阪って地下鉄あるんですか？あるんだ。いや知らんやん、大阪の地下事情とか知らんやん、うちうん、富山って地下鉄、地鉄ならありますけどあとライトレールみたいなはい、ライトレールならあります。市電、路面電車、一
ぱいあるよ、うん、すごい今日まつげビンビャンギョンギンって感じ。すべての擬音語使ってみた今。ビンビャンギョンギョンヨン。え、今日より明日の方が暖かいってこと？今日は結構暖かかったけどな、マテシ的に。あ、でも明日は夜歩くじゃないですか。公演終わったら、劇場終わったら夜。歩かなきゃいけないので、今日は夜歩かなかったんですよ。そりゃそう。今日何してたっけ？帰ってご飯食べて、あ、思い出した。ちょっと事務作業してたら、気づいたらこんな時間。そう、明日はゆきりんさんを見ます。一緒に絶対、約束。ということで、それではそろそろランキングを読んでいきたいと思います。ゆきりんさんが情熱大陸に出ます。私が出るわけじゃないです。ゆきりんさんが情熱大陸に出ます。ああ、今日行かない旅見ない。明日6日かな、一緒に見るとしたら。ちょっと明日も情熱大陸見るから時間わかんないし、6日ですね。ごめんね、わかんない。もしかしたら見れないかも。ちょっと6日の状況が今まだわかってない、私も。でもそろそろちょっと衣替えしたいんですよね、私的には。なのでちょっと衣替えさせてください。っていう気持ちでいっぱいです。勝手にしとけよって感じですよね。すいません。ということで、それではランキングを発表したいと思います。1位、サプライズレバーピアンズさん、ありがとうございます。2位シャチさん、ありがとうございます。3位ネバーストッパーとインスタ見た松丸くん、松丸くんかなこれ。松丸、あ、丸ってそういうことか。丸、丸だ。そういうことか。おもろ、覗きされてる私。そこ変わってくれ。確かにそれはそう。4位トラック野郎とゴリさん、5位ともゆきさん、6位たまたま寝台特急を取った鉄道ナイトさん、7位ギャローさん、8位鉄也とアルピョン大大大好きさん、9位イバジュン、あと明日は昼のキャンマチ10代、あ、絶対入れる。11位くじの大吾さん、12位くまたかさん、13位マディさん、12位マディさん、13位カズさん、ありがとうございます。ということで皆さん本当にありがとうございました。また明日は劇場公演があるので、しっかり今日はいっぱいゆっくり寝て明日に備えたいと思います。明日の髪型はマジで悩んでます。どうしよう、悩みます。明日誰がいるんだっけ、大人っぽいメンバー多め。
僕の太陽公園。あやねちゃん、せりちゃん、はあちゃん、めぐちゃん、くるちゃん、ほてちゃん、のんちゃん、まあ若いちゃ若いか。明日リハで全曲通すかな、どうなんだろう、分かんない。まあ頑張ろう。何しようかな、髪型考えます。ということで、それでは最後にキャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、ウサギのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのは、ハロー、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで7769盛り上がりの皆さんにきっと期待がお届けしちゃう、富山県出身ハルピョンこと橋本アルナでした。皆さん来ていただいてありがとうございました。明日は多分配信しません。眠いんで寝ます。夜、できるだけ早めに帰宅しドボンして、早かったらそう11時から情熱大陸一緒に見よう配信絶対したいので、なるべく早めにねっていう感じで、ドボンタイムちょっとサボりがちなのでドボンタイムして、できたらね、あの11時にかぶりそうならやらないです、ちょっと別日にするんですけど、11時にかぶらなさそうならドボンタイムして、あれして情熱大陸見てお休みって感じにしたいと思っているので、ぜひよろしくお願いします。それではまた明日僕の太陽公園でお会いしましょう。ありがとうございました。今日は本当に謎解きの話いっぱい聞いてくれてありがとう。それじゃまたね、おやすみなさい、ありがとう、バイバーイ。